4개까지는 찍고 나머지 전부 다 딜에 그냥 투자하면 되겠다. 그냥 깡딜 가려고 했는데 안 되겠네. HP 70에 27. 가드 게이지 양이 증가한다고? 요거 하나를 끼고 그러면 여기 가면 되지? 그 다음에 400까지는 찍은 다음에 그 뒤에 가자. 아니면 아군 기체를 피통기 좀 짱짱한 애로 만들까? 자쿠가 된 애들? 자쿠가 피통기 큰데? ちょっと待ってブレイク反応セラビーガンダムアローズのジンクスこのミッションにブレイクインしてるのはガンダムマイスターをはじめとした西暦2300年代のモビルスーツ軍ねラザの戦いに介入されたりしたらまずいよアローズの卑劣な行為を黙って見ているわけにはいかない 스태미나가 좀 딸려. 좀만 더 많으면 좋겠는데? 力を貸してください目的が同じであれば 갑시당. 小隊長さんマイスターと一緒に 방금 그 보스 몬스터 하나 먹고 싶다. 遅いぞ8小隊私たちが08小隊の役割をしなきゃいけないみたいだね今目の前の敵のことだけを考える了解ですガンダム 바로 뜨는 거야? 컴온! おは抜かせんあっという間に2機ランバラおいの隊員はいあれは再設計された B3 タイプ本物のエースのためのモビルスーツジムやガンダムが危ない死守するお見えろ救えマシンのせい 부셔버리고 死んでゆけ 띄우고 お前ごと小隊長飲まれちゃダメ08小隊がいない今私たちが 얘를 지금 어떻게 죽여? 敵の陣形を崩す 어차피 도망가는데? 건탱크를 지키라는 미션이 아직 떠있나? 어 야스 有力に絞らなくて平面的な考えしかできない平地人つまりアースノイドの別称だね重力に魂を縛られた地上人宇宙と地球住む場所が違うだけなの 아무나 잡고 일단 도망쳐. 하나 なぜ人類は分かり合おうとしないキネリアンさん甘いわ 안돼 그만. 나 죽는다. 나 살려. 얘네들이 지켜주고 있구나. 나는 믿고 가. 필살. 자. 딜이 꽤 세단 말이야. それを助けるのが軍人としての私の役目ゲルゲルそれにアイナ様ってザンジバル級機動巡洋艦ケルゲルラサ基地から脱出する病院船だよそしてアイ 너 ナ様は 계속 뚜까 天 맞아. 田少尉が分かり合おうとした 하. 야 나 살려줄 수 その 있니? 育ての親なんだよこやのため仲間のため 야, 아 저 우리 팀 아닌가? それが戦う理由 나 가만히 있어야지. しまった 안돼. この程度だ次で終わりだ 할 수 있지? 甘いわ皆さん助かる 오케이. そんな問題ない 저거 잡아.
아까 뒤로 빠졌다가 찌르는 게 퍼스트였나? 아니 퍼스트가 아닐 건데? すでに覚悟はできている貴様も道連れだ死ぬわけにはいかない計画のためにもそして 때리면 바로 の 반격이야. ためにもそのままなすことなく消えるがいい断るロックオン誰のことなの？ 4年前戦死したガンダムマイスターのティエリア君にまた背負うものがあるんだよ。僕を導いてくれロックオン互いに背負うもの 한 대 치고 창창 빠지고 이거 공중에 뜨면 안 되겠네. 体勢を回復する 필살! 치! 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 楽しませてくれ 하나 둘 遊びの時間は終わりだ次で仕留めるどれだけ攻めてこようと甘いな 얘 니어요 왜 이러니 でももう機体は限界が近いはずだよ。商団長 야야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  거기 아니야. 오케이 ありがとう 나이스. に来るな 일단 잡몹들 좀 정리를 해야 뭐가 됐든 보이겠다. 飛ばしすぎたかやってやるぞそんなぜいテレアちりと消えろ 그렇지. ここまでか脱出する 아까 놓쳤는데 이번엔 잡았다. 젠장. 뭐야 이거? 大丈夫。シールを消すべき人がここにはいないからね。 빨리 살려. 빨리 살려. 오케이. だから大佐の死に場所はここじゃない。これでいいんだよ。じゃああとは残っている敵機の相当ね。小隊長ティエリアさん。了解全てを破壊する敵の増援です。アローズのジンクス。敵が増えようが関係ない待って。この状況を見ているイノベーターがいる。なんだと気をつけて。いつ仕掛けてくるかわからない。どこだどこに隠れている当てる 아까 그 폭발 일어났던 데가 어디지? 여기였나? 확인. させるかよそこ 잡구연? 나 돈 챙겨 빨리. 여기도 있다. 근데 집중 빡 집중. 我々イノベーターにそ 시끄러. また攻 어디야? 撃してくるか 큐 바로 イノ 찍고 ベータ小 어디 隊 갔니? 長さん、あのモビリスーツはガラッと接近戦が得意な機体だから注意して。それにしても高みの見物とは趣味が悪いね。 한번 빠지고 どうしてこうも愚かなの誰かを守るための戦いをバカにしないで。貴様は許すわけにはいかない我々の障害となる敵は殲滅する相手が誰であろう 원거리에서 我 치다가 々の敵ではない 아. そうやって人を見下し続けるから分かり合え 필살. イノベーターのこの態度は 후후 優れた能力がある。 후후. イオリア計画に 하나 둘. 関係あるんじゃないかな。 칠 때 좀 조심해야겠네. 치려고 하면 바로 반격 나온다. その目的か。 느낌 알았어. これ以上先には通さない僕は自分のあっ信じたて道を歩む愚かだと言われようががむしゃらなまでやら 됐다 せるもの 지금이다. かティエリアさんの気迫。 조져. 아이 까비. 彼には人事じゃないんだよ。え？ガンダムマイスターたち？それとも 살짝 가서. 아이 까비. そこやってくれるしかしこれ以上はやらせん邪魔をするなティエリアさん無理しないで。小隊長さんフォロー。 피 거의 다 깠는데? 落ちろ落ちろこれ以上はやらせん 야, 한 명 터졌다.
まだ動く 한 대 치고 바로 빠질 준비를 하든지 가드를 하든지 해야겠다. 人類を導くのだ 그렇지? 人類と共に未来を作るそれが僕たちイノベイドのあるべき道だ今なんて言ったの？もしかして彼はガンダムマイスターの謎は 아샤! 無念だここまでか 네 로봇 나한테 내놔. マイスターのブレイクアウトに成功。 저 로봇 갖고 싶다. ソレスタルビーイング。 어이 다 そ 죽었어. うさ 괜찮니? 僕たちはガンダムで世界の歪みを破壊するよしセラビーガンダムもブレイクアウトしたね。 아, 나 쓰러졌으면 恋し 끝났네. 対戦だったね。まだまだ。あとは08正体を帰還させて。 얘도 치면 터질라나? 敵味方が分かり合う。私に何かできることはないかしら。なんとか生き残れました 대형 폭발. 그렇지. 근데 이건 별론데? 이건 원하지 않아. 그 아까 마지막에 나오네. 안 나왔다. 마지막에 나온 거 주지. 이건 아직 안 열린 거죠? 음... 370일이 만땅인가 보네? 나머지 700까지 찍고 부스터 사격은 아예 그냥 필요가 없죠? 인자 부스터에 만땅 찍어야겠다. 체력은 저 정도면 됐어. 투르 하나 떴네? 투르를 깨고 가야지. 이거 귀찮으니까. 됐네. 얘네를 좀 바꿔야 될 것 같은데. 좀 탱킹이 되는 애. 자쿠 背中は守ってやるよ 753이야. 원딜 빼. 너도 탱킹 가라. 또 탱킹 된 애가 누가 있지? 야 너 나와. 슈퍼 원딜. 절발. 원딜 하나랑 슈퍼 탱커 하나. ラサでの戦い。 제가 있으면 잘 안 죽겠지 뭐. 大詰めだね。またあのエースパイロットのグフと戦わないといけないのね。いや、今回はラサの市街地を越えた先、山間部に築かれたジオンの秘密基地。本来の歴史でグフカスタムを倒した第 08MS 小隊の指導天田少尉を援護することになるよ。みんな聞け。俺は軍を抜ける。ラサ市街戦の後の時間軸ということね。以前のニューポートシティでの戦いと同じか。この鉱山基地で前に戦ったアプサラス3が開発されてたんだよ。ということはアラスカ基地で戦ったアイナさんが出てくるのね。アプサラスシリーズの開発者である
ギニアス・サハリン技術少将さシロそうだ、天田少尉とアイナさんの関係って恋人？でも連邦の士官と東南アジア戦線で戦う以前から敵味方の関係であっているんだよ。2度にわたって生き延びるために協力するうち互いの理想や価値観が近い 서로 ことに 첫 気づいて 관계였는데 싸우다 보니까 敵味方彼は連邦軍の 반했다는 거네. ノリス・パッカード大佐、あのグフカスタムとの戦いの後でね。そんな敵前逃亡扱いになるじゃない。さくら、ユノ、落ち着け。ユノ姉さん、あんまり入れ込みすぎちゃダメだよ。あくまでも私たちの目的は正しい歴史を成立させることなんだからね。ノリス大佐は天田少尉に敗れたの。 나오는 건 다 스킵하고 가자. 이제 이번엔 또 누가 나오지? 그러니까 그대로인가? 君たちはギャザーロード隊の今回私たちは戦国小隊じゃないの。久々に正式な部隊名で呼ばれた気がする。俺に付き合う必要は 부스터를 좀 찍어두니까 軍を抜け出せ 오래 날긴 한다. 敵前逃亡は中殺じゃ。逃げるつもりはない。アイナを止める。なぜ 아이 잘못 썼다. 天田少尉さんはそういう心の人だから。でもそれが歴史を作るんだよ。少尉、どうして軍を抜ける 야 の？ 로곤을 안 敵 하니까 味方に分かれて戦って 왜 はいて 못 も 때려? いい人間はいる。 아 너 分かり合えるんだ。 우리 팀이구나. 미안하다. それが 똑같이 생겨가지고 特 저긴 別 줄 な戦 알았네. 争でのただ一つの希望だと思っている。でも私たちは戦争をしているんですよ。ミノ姉さん、ガンダムの乗組員は多いんだよ。こういう信念を持つ人が。 안 巻き込ん 돼. でしまって本当にすまない。 오케이. それがガンダムに選ばれるということ。 하나 둘 빠지고 들어가고 하나 둘 잡았네. 어제 적 같아. 여기 위로 타고 못 가겠지? 막아놨네.敵モビルアーマーアプサルス3の出撃を確認。 아야. 出撃を開始。アイナがさくら、通信を傍受して。連邦に次ぐモビルアーマーのパイロットアイナ・サハリンです。私は一時休戦を申し入れます。 휴전한대요. 直ちに攻撃を中止してください。バカな。ケルゲロンが無事に脱出できればそれでいい。 하나 둘 威嚇するだ 갔다. けで十分です。攻撃を外して交渉を。やっぱりアイナだ。これがアイナの戦い方なんだ。これから基地の傷病兵を乗せた艦を 아, 근데 脱出させます。 진짜 안 お 맞는다. 願いです。その間だけ 오케이 갑시다. 攻撃をやめてください。貴様見ていてください。これが私の戦争です。アイナ 여기서 이제 그 うるさいハエが飛んでいるよ。 쌍알이 뜨나? 뜬다. お兄様、 오빠였어? 전혀 안 닮았는데? 目障りだ。アイナ誰と一緒なんだ。ギニアス・サハリン技術少将です。アプサルスの開発者で彼女のお 하나 兄さん。 아 깐tor을 죽을 걸. アイナは兄さんの操り人形になりたくないと。 招待者、 아이 こんな 이거는 話 막아지긴 し 해? ちゃいけない。モビルアーマーの動きを止めて。我が力思い知るがいい。 하나 私の 둘 前に出てくるとは 하나 すぐに 둘 楽にしてやる。 돌리고 필살. そんなギュッ 하, 내 궁극기. 終わりはしない。この程度。 그렇지, just got. 하나 聞い 둘 てもらう。私の夢の障害 돌리고 になるものは全て 하나 둘 돌리고 我が力 찍고 思い知るがいい。アイナやめるんだ。俺たちがどうして戦わなければならない。 그렇게 쳤는데 이거밖에 안 달아? 私の身を案じて。正気か。
連邦の人間を信用するなどお前だとて Just God! 敵の冷酷さは分かったはずだ。でも復讐したからといって兵が生き返るわけもない。どうやらお前とは言葉が通じないようだな。 언영 뒤에 넘어와서 팸 되겠다. もうずっと前私には貴様愛の 하나, 粘膜 둘. が作り出す幻想に過ぎん。母様もそうやって我らを捨てたのだぞ。かわいそう。 요거는 だからこんな鉄の 타겟을 하는 게 낫겠네. 어차피 하나밖에 分かったような 없으니까. ことを言うな。これは戦争なんだ。これを己投稿しま 그 す。 중요한 게 원거리 딜이 そして 안 들어가. 楽になりましょう。貴様忠誠まさか貴様なのか。お前のせいで妹は死ななければならなかった。撃ってるか実の妹。まさかありえん。アイナを返せ。目を覚ましてくれ。 설마 嘘だろ。 자살을 한 거야? 一緒になる。生きていた。アイナが生きていた。弾が止まっている。兄がくれたこの時計がまた二人をつないでくれた。アイナ生きていた。 오빠가 지켰대. すぐ楽にしてやる。兄が妹を殺す。 무기를 때리니까 저게 되네? 少尉アイナさんを連れて下がってください。 튕겨 나가는 것 ここはギ 같은데? ャザーロード隊に任せて。お姉さんちょっとすまない。 내려왔을 あ 때 りがとう。何やってんの？ 지금 フルミッションなんだよ。私たちが成立させる。招待状。 아 ジオン公国の栄光のため我がサハリン家繁栄のために無縁の炎に焼かれ灰となれ。私の夢 아우 더럽게 안 맞아 그냥. この私を凌駕する力が 뒤통수 때리는 것도 딜이 좀 박히네. 아, 한번 살 수 있다. 아니 기다려. 설마 다 쓰러진 거 아니지? 안 我が 쓰러졌네. 力を思い知るがいい。 살릴 수 있어? 있을 거야? 있지? 안돼. 내가 살아야 돼. まだ動く。貴様らごときに 안 보여. 私の生涯をかけた夢が分かってたまるものか。すぐに楽にしてやる。 야 타임. 나 간다. 아, 살려. 내가 어떻게든 막고 있을게. 됐다. 避けられまい。バカな。この私が 그렇지. 그렇지. バカな。我が夢ここで朽ち果てるというのか。あったら 잡았어. 確認。これで手術が成立するはず。管理システムからの警告はなし。兵士との際は自動 죽을 뻔했지만 됐다. さくらごめん。やっぱり成り立たなかった。おこごとは後でするとして。クルーミッションの再登録は Q를 누르면 바로 ともかくブレイ 보는 クアウトするね。 쪽으로 화면이 少しだけ 돌아가네. 歴史をねじ曲げちゃったのね。私。俺様にかかればこんなもんや。 넌 한 거 없잖아, 인마. 아, 방금 저거 난가? 아니네, 아니네. 팔 레벨이 됐다. 근데 필요 없어 저거. 내가 원하는 건단 단 하나. 샤이닝 핑가. ユノ・アスタルト特務総長宇宙世紀 UC0079 の人物天性の才を持つプログラマーやはり奴の見立てはパーフェクトかだがこのままより深い階層で歴史介入のデータを奴に与えるようなことになればこれ以上は定時スキャンの時に俺のことが知られてしまうか何か方法はないか 놈이라는 게 진정한 흑막이 따로 있나 본데? 쟤도 흑막이 아니다.
저 완벽한 흑막이 따로 있다. 그 녀석을 찾아야 돼. 보자. 요 놈이죠? 체력은 됐고 부스터 풀. 아 잠깐만. 더 이상 안 올라가. 부스터 풀. 부스터만 올려도 좀 잡기 수월할 것 같은데. 아까 스킬이 하나 열렸고요. 열린 게 아니라 새로 들어왔고. 콤보 지속 판정 시간이 상승. 메카닉. 카드로 캔슬할 수 있는 시간이 늘어난다? 근데 일단 질풍보단 좋은 게 없는 것 같은데? 질풍이 최고야. 카드 말고 HP 70보다 더 높은 게 있으면 낄 건데 없네요. 사격. 이거 갈 수도 있나? 장비 파괴가 하나 있는데 파괴하면 재료가 피통 좀 찍어놔야겠네. 장비 파괴가 없네. 다음 귀찮은 건 깼고, 그 다음에 요거 갑시다. 했지만 몇 시지? 58분이네? 재밌네. 뭐 재밌네. 샤이닝을 얻는 그날까지 좀 빡시게 해야겠는데? 아니 샤이닝이 있긴 해. 근데? 이거는 튜토리얼 같은 느낌이죠? 이거 나 안 했나? 하나만 더 깨볼까? 요거를 깨고 투루를 다 열어두는 거야. 아 여기 나오는구나. 뭐가 뜨는지. 앞살이 또 나와? 트루에서 이게 나오네. 브레이크. 이건 아직 이거 왜 없는 거야? 아 얘는 트루가 없나 혹시? 일로 가나 보네. 이거 갖고 싶다 이거. 아니면 여기를 안 깨가지고 이쪽 트루가 안 열렸나 보다. 이걸 안 깨서 이거 안 열렸나 보다. 이걸 깨야 돼. 여기까지만 하고 갑시다. 아까 다 찍었죠? 혹시 모르니까 확인 됐네. 가자. 출격! 아니 잠깐 얘네 동료인데 얘네는 성능 못 올리나? 안 되나 보네 이것들은. 오케이 갑시다. ここがアラスカ基地。もう戦場だね。 아 렛츠고. 아 렛츠고. それだよサイクロプス。何この数。出撃だぜ。ついてきな。 아 뭐야 이거 왜 이래? 잠시만요. このアラスカ基地を丸ごと吹き飛ばすつもりだからね。逆転の策って自爆装置？そういうこと。小隊長さん、核壁を開けるスイッチを探して。 가자. 부스터 빵빵한 거 봐. 잠깐만 나 이거 깨지 않았나? オレリオ・ホッピズム君？ 아닌가? ソレスタルビーイングのアリオス・ガンダム。こちら。 잠깐만 나 불안해. サポート部隊。すまない。援護お願いできるかい？ 나 잘못 고른 거 같은데 미션을? 이거 맞나? 깼네.
요거 가야 되는 건가? 이거네. 가자. 안 깬 거라 안 나온 거였네. 갑시다. アローズの捜索隊だね。プトレマイオス2は無事なの？だと思うんだけど正直わかんないんだよね。 나오는 건 스킵? 場所は史実によって決まってるんじゃないの？そのはずなんだけど。 아, 이 새끼가? ミッションデータの欠損も激しいんだよ。何がどこにあって何が欠けてるのやら。小隊長、もう足で探すしかないわ。 쏘고 뺨. 가자. 未確認機発見。それ 하나 둘 올리고 今の私 하나 둘. ソレスタルビーイングのサポート部隊だからね。とはいえ私たちは자네들누구인가? じゃないけど確か量子コンピューター、そこから計画案が伝えられるんだし。 돌리고 全貌については 띄우고 なぜか 한 デ 대. ータベースの閲覧許可が出ないけどね。 까비. 深すぎか。 하나 둘. そこだ。 이거 길이 양쪽에 있는데? 일단 뭐 도착만 하면 되지 뭐. 템이다. ソレスタルビーイングの機体を発見。奴らの母艦が近いぞ。捜索隊に連絡しろ。いや、私たちも分かってないから。さくら、 하나 둘 빠져. ミ 가자. ッションのデータスキャン中 굳이 들어가서 플레이 시간 늘릴 필요는 없지. うーん 가자. おかしいな。特定不能。コズミックイラのモビルスーツもいるけど、 하나 둘 ブレイク現象が影響してる。 띄우고요. 振り回しすぎか。 이 총 쏘는 거 좋은데? 早 어디야? くジョシュアの入り口を探せ。敵の防衛隊と交戦中。増援を。ジョシュアって地球連合本部アラスカ基地のことよね。 다운. ブレイク現象同士が 하나 둘 서이. データでオーバーフローした形跡があるんだよ。その時何かしらのデータあが触れた。それがあでトレリー내 거야. 特 그치? 定できない理由なのかしら。 하나 빠르게 따고 시작하는 게 좋네. 카. 상자 열고 여기에서 그 모듈 같은 게 많이 나오는데 이번엔 안 떴다. 바로 밀고. 君たちまだ相手を分かっていない。 아니 까지가 안 나. 별로야 ソレ 별로. スタルビーイング。あれがイノベーターの一人だよ。リバイブリバイバル。計画のために。 깐지가 안 나간다니. それってやっぱ 겁나 り 센데? イオリア計画のこと？愚かだね。僕たち第2段階を加速するために作られた存在。敵も味方もレーダーの思惑で動いてる。イオリア計画の最終的な目的は何なの？リノ姉さん。 하나 ごめん。 둘. 欠落しているデータが判明したよ。プレマイオス2。トレミーそのものが 이걸 일단 밀고. このミッションに存在してない。 아. オーバーフローしたデータって私たちが守るべき戦艦だったの？ 저기 계속 나오네. 됐고. 죽은 거 아니지? 죽이다. 필살. 축차. ここで仕留めさせてもらうよ。 뭔가 또 나온다. だけでも力だけでも 잠깐 얘는 알아. 나 유일하게 아는 검단. ZGMA 이건 한 번 봤다. フリーダム。キラヤマト君の 옛날에 戦艦が一隻オーバーフロー 애니원이었나? 巨大な干渉データが 거기서 한번 ガンダムだっ 봤었는데. たんだ。ここは 나 그만 때려 마. 아파. 君たちは。
こちらアークエンジェルのサポート部隊 아키라였지 入 얘가. 道します。大丈夫なの？彼はこれまでの戦いでとても傷ついてしまったって。何もできないって言って何もしなかったら 아니네 もっと 야마토네. 何もできない何も変わらない 아키라는 적인가? 에반게리온? 僕たちは何と戦うこれ以上はやらせないやめてくれもう傷つけたくはないんだなめるな 아이 거리가 안 돼. イノベーターの使命のために戦ってる。だからこの僕に傷をつけたこといずれ後悔することになる君が何者かは知らない邪魔をしないでくれ僕には行くべきところがあるんだその行為の愚かさを僕が教えてあげるよ 알아채 찍어버리고 하나 둘 誰かのために戦うことが 하나 愚かなことでは 하나 ないはずよ。そうだそうなんだ 지속들이 꽂아 그냥. だから僕はここにいる 카. 僕が人間などに遅れを取るとは敵機の撤退を確認。 쉽구먼. フリーダムをブレイクアウトさせて。了解だよ。キラ君の願いに 뭐 또 나오는 거 아니야? ありがとう二人とも 아리가또. そして 후타리토분. 小隊長さんも小隊長さんお疲れ様。私たちも探さないとね。そうね。このミッションから失われた 이거 하려고 성우분들 열일 お前のような 하셨겠는데? やつと共闘できて俺は満足だぜ 모든 성우분들 다 출연했을 것 같은데? 이거 갖고 싶어 이것도. 프리덤. 저 날개가 깐지가 난단 말이지? 트루 열렸나? 트루가 열렸네. 트루 깨면 이거 나오지 않을까? 한 번 더 깨면 주나? 이게 이번에 열린 거고 깬 거고 깬 거고 오케이 됐어. 자 11시가 됐네요. 자 오늘 SD 검단 배틀 얼라이언스 여기까지 하도록 하죠.